こんにちは、もずくです。今回はハートピアスローライフで建築をしていきます。ちょうど今ドリームライトというイベントが開催されているので、そのイベントでゲットできるアイテムを使いながら黄色と緑でお店とお家がセットになった建物を建築していきます。それでは早速作っていきます。どうぞ。今回は底上げをして建築をしていきます。低い壁をコンクリートブロックを並べたように見える壁に塗り替え、土台から作ります。床は鉄板にし、裏もコンクリートに塗り替え、階段を L 字につなげてアプローチを作りました。飛び出た部分は片付け、2段目の階段の高さから低い壁を奥に伸ばします。そして低い壁から床を横に広げ、土台の広さを決めていきます。これで土台が完成しました。ではこの上に建物を建てていきます。階段正面を玄関とし、玄関だけ引っ込めた形にします。後ろと左側は土台の端から一マス開けた位置に壁を作り、通路を作っておきました。建物の枠ができたので床で天井を閉じます。では2階を作ります。ベランダを作りたいので2マス後ろに壁を作り、ベランダ横は玄関の壁と揃えた位置に壁を作ります。建物はいろんな四角がくっついて作られているイメージなので、ベランダ後ろと玄関上の四角は別々のペンキを塗りました。これで建物のベースが完成したので土台を仕上げていきます。鉄板の床と合わせ、金属製の柵を周りに並べて囲っていきます。そして土台が浮いている状態なので、四隅と等間隔に金属製の支柱で土台の支えを作っていきます。さらに階段と床の一部を元の色と一番近い色に変え、経年変化を表してみました。では建物にドアなどを飾り付けていきます。壁を黄色くしたのでドアは緑に。ドアの横はポストに見立てた棚を飾り、玄関横の壁は窓を設置していきます。そして今回は1階をお店という風にしたいので、窓部分はテイクアウト専用のカウンターを作るために真ん中を開けておきました。ただ開けるだけだと少し物足りないので、横向きに壁を作り、そこに窓を設置して開き窓を作りました。そしてその間に物置ラックでカウンターを作り、こんな感じになりました。ではここから立体感を出していきます。まずドアの色と揃えた角柱を設置。服のコーデを組むときに小物で色合わせをするみたいに、建物でもドアや柱の色を合わせるとまとまりが出る気がします。お店っぽくカウンターの上には前回のイベントスノーシーズンでゲットできた冬の日よけシェードを一つ一つ絶妙に色を変えて設置。ドアの上にも今度は今回のイベントドリームシアターでゲットできるライティング日よけシェードを設置します。次は2階を飾り付けていきます。玄関上に出窓で立体感を出し、その下は植物で飾り付け、ベランダ部分にフェンスを設置し、両端を一つずつ片付け、そこに寄せ木仕切り壁を斜めにくっつけて変化を出します。
床はレンガタイルにし、隙間を支柱で埋めます。1階の濃い色の配色に対して2階は壁が白っぽいので、フェンスやドア、窓は緑にしてバランスを取りました。そして木製壁装飾を壁の上と1階との境目に飾り付け、立体感を出していきます。これで1階も2階も飾り付け終わりました。次は屋根を設置します。出窓に合わせて小さい屋根、ベランダの上は両端を半マスずつ開けて屋根を設置。飛び出た床と屋根の上のベッドは片付けます。そして大きな屋根を設置するんですけど、側面が少し寂しいので煙突を配置し、低い壁を屋根の側面が来る位置に浮かせ、壁の色も合わせて小さめの窓を設置。場所が決まったら飛び出た方だけ壁を片付けて屋根を元に戻し、これで寂しくなくなりました。では次は左と後ろ側を作っていきます。2階の左から後ろにかけてサンルームを作りたいので、まずは床を設置していきます。そしてそこに階段を設置し、2階は自宅に住むので、この階段から自宅に出入りできるようにしておきます。壁はメインの建物とサンルームとの違いを出すために、まだ使っていない緑色にしました。壁が作れたら床で天井を閉じ、後ろにも小さなベランダを作って奥に引っ込めることでさらに立体感を出します。そして大きめの窓をサンルームのすべての壁に設置し、出入り口は今回のイベントでゲットできるライティング片開きドアを設置しました。このドア、今あるドアの中で一番好きです。しかもこれがイベントをこなしていくだけで無料で手に入るっていうところがまた素晴らしいです。サンルームを支えるための柱も設置し、土台下の柱の位置も合わせます。そしてよりサンルームっぽさを出すために、木製壁装飾と金属製壁装飾の組み合わせを窓の上下に設置していきます。サンルームの柱はサンルームと色を合わせた方が良さそうだったので変更。これで外観は完成しました。次は建物周りを飾り付けます。ここでもう一つ今回のイベントアイテムを飾り付けるんですけど、こちら夕暮れココナッツ島の看板です。これは課金アイテムになるんですけど、これがどうしても欲しくて課金しちゃいました。本当にヤシの木が好きなのと、武骨なところとかちょっとネオンな感じがとにかく好きすぎます。色も細かく変えられるのも最高でした。そしてもう一つ最高なポイントが、なんとビヨーンと高さを変えられます。こういう建物に負けない大きさにできる感じがまさに求めてたアイテムでした。あとは看板の明かりに合わせてアプローチに野外ライトを設置し、次は植物を配置していきます。大きな植物から順に配置するので、木からなんですけど、木は横の動きよりも前後で考えるとバランスが取れるかと思います。なんとなく広げるよりもまとめるイメージです。この時のまとめるは位置をまとめるではなくて、全体のバランスをまとめるという意味です。こんな感じで横の位置で木を揃えるとばらついて見える気がするので、前後の位置のバランスで配置します。建物の後ろ側は横の動きでいいんですけど、等間隔ではなくどちらかに少し寄せると自然に見えます。そして次はガチャアイテムの低木で木の周りを飾っていきます。今回は課金アイテムの低木を使ったんですけど、同じくらいの大きさや木の根元をわさわさできる植物なら何でも問題ないかと思います。木
木の周り以外は隙間や角を中心に配置。看板に合わせてシュロも配置していきます。そしてなんとなく木が地面に乗って見える状態を小さめの低木でなじませます。木の根元に一本も草が生えていないなんてことはほぼほぼないと思うので、そういった現実でよく見る景色を落とし込むとなんとなく感じる違和感をなくすことができるかと思います。さらに草むらで地面をわさわささせます。するとこんな感じになりました。あとは右側の面が少し物足りなかったので、主張が控えめの窓でさりげなく飾り付け。次に今回のイベントでゲットできる野花の茂みをランダムに配置していきます。これもすっごく可愛くてお気に入りです。ただ地面だとポツポツと配置すると少し不自然なので、いくつかを集めたグループで配置していきます。ということで、ちょこっと黄色いヒナゲシと緑のカーネーションも配置して、これで外観は完成しました。では次は2階から順番に内装を作っていきます。間取りは上から見た時に四角で分けられそうなところで分けました。続けて壁床の色を変えていきます。基本的には外装とのギャップがあまりないようにしたいので、外装で使った色を内装でも取り入れます。ちなみに横長の部屋はリビングと寝室、小さい部屋はキッチンです。キッチンの部屋の一部は今回のイベントでゲットできるペンキを使いました。チェッカー柄がダイナーみたいで気に入ってます。では部屋への出入り口も設置して、寝室からどんどん家具を飾っていきます。正直まだまだ持っている家具が少ないのと、ボブおじさんが緑色の家具を多めで販売してくれるので、今回は緑と黄色のお家になりました。真似して作ってくれる方はお手持ちの家具の色に合わせて作ってみてください。寝室のベッドは小窓に合わせて並べました。サンルームからの景色も見える配置になっています。サンルームにもちょこっとくつろげるスペースを作り、次はリビングです。テレビボード的なのを作ろうかと思うので、支柱と壁装飾、テーブルや棚類を使ってそれっぽくしてみます。テレビはないので写真立てをとりあえず飾っておきました。もしかしたらキャンバスに描いた真っ黒の絵とかテレビの画面っぽくなる写真を飾れば、もっとテレビに見立てることができるかもしれないです。ということで寝室とリビングは完成です。次はキッチンを飾っていきます。見た目と料理の効率なども考えて L 字のキッチンを作ります。この時にキッチンの端と角に支柱で大きな柱を作るとシステムキッチンっぽくなるのでおすすめです。壁もタイル調のものに一部変えたり、キッチン家具も緑と黄色のものをメインに飾っていきます。 L 字キッチンの場合は間に作業テーブルを作るのも空間が埋まるのでおすすめです。そしてキッチンの向かい側はダイニングスペースを作っていきます。これで2階は完成です。次は1階に食事ができるお店を作ります。間取りは厨房、イートインスペース、エントランスと分けました。イートインスペースから厨房が見えるようにしたいので、低い壁を地面と天井に設置していきます。床の色が重いエントランスの壁は明るく、
そして他2つの空間を目立たせたいのでシンプルに。イートインスペースは柄と柄を合わせたかったのでつなぎ目に黒を入れてまとめました。厨房にドア、空間の境目を低い壁で分け、天井にもペンキを塗っていきます。2階の天井も塗り忘れていたのでサンルームと分けて塗っておきました。そして立体感を出すために角に柱を作っていきます。緑と黄色の家なんですけど、ちょっと落ち着いた雰囲気にしたいので黄色に近い色の柱にしました。もっとポップにしたい方は黄色で作ってみてください。壁と天井の境目も立体感を出すために木製壁装飾と欧風壁装飾の組み合わせで回り縁を作っていきます。では厨房から家具を飾ります。窓に合わせてキッチンを置き、あとは作業スペースをたくさん作ってより厨房っぽくしていきます。そして天井には工業風ペンダントライトセットとダイニングバー天井看板照明ボックスを設置します。両方とも超お気に入りアイテムなんですけど、看板照明ボックスに関しては最近追加されたアイテムです。両方ともボブおじから手に入れられるのでぜひゲットしてみてほしいです。続けて残りの空間も埋めていくんですけど、置きたい家具が入らなかったので柱の位置を調整。厨房が完成しました。次はイートインスペースです。お店で使っている食材などが購入できる大きな商品棚を作ります。中は壁掛け物置ラックを飾って商品が並べられる棚を作りました。そして壁で閉じドアを設置し、その横に今回のイベントでゲットできるライティングチケットカウンターを設置します。これで商品棚は完成です。次はカウンター席を作っていきます。今回のイベントでゲットできるシアタースタンド付きスピーカーも相性が良さそうだったので飾ってみました。そして椅子は前回のイベントスノーシーズンでゲットできたぬくもりシングルチェアを使います。ハートピアのイベント家具はそのイベントや季節が終わってからも使えるデザインのものが多いのですごくありがたいです。壁沿いのテーブル席にもスノーシーズンでゲットできたぬくもりソファーを使ってみました。あとは向きにとらわれない丸いテーブル席も作って空間を埋めて、カウンター席に日よけシェードも設置しておきました。続けてイートインスペースを仕上げていき、残りのエントランスの飾り付けをします。アクセントに戸棚を並べ、ホーム評価報酬でゲットできるジャズネオンライトを壁に設置。さらに今回のイベントでゲットできるポップコーン移動ワゴンも置き、その横にレジカウンターを作ります。そして最後に待合スペースと壁が飛び出た箇所をなじませるための棚と、今回のイベントでゲットできるカチンコの写真立てを飾って、これで今回の建築は完成です。
かがでしたでしょうか。今回はドリームライトイベントアイテムを取り入れて黄色と緑の建物を作ってみました。他の色でも可愛くなるかと思うので、ぜひお好みの色で作ってみてください。ドリームライトイベントは4月中旬まで開催されているので、可愛いアイテムをゲットするためにぜひ一緒に楽しみましょう。最後まで見ていただきありがとうございました。よければ高評価とチャンネル登録、コメントもお待ちしております。ほいじゃあ。